青野座のおすすめスポットです。カルチャーラウンジにある縄文暖炉です。この暖炉は縄文土器と土偶を掛け合わせたものです。青野座の座の由来には、人が集い集まるという意味も込められています。お夕食の後、皆さんがここの暖炉に集まり、知らない者同士がいろんなお話をしたりして、ゆっくりしていただける場所。皆さんゆっくりとくつろいでいらっしゃいます。おっと、何やってるんですか？おはようございます。今日も元気に頑張りましょう。